左方向です。およそ500メートル先、右方向です。右方向です。続いて目的地です。そうです。今回はね、貸し切りじゃございません。なので、相当時間、ね、シビアに、お守りいただければとは思います。まあ、一応ね、こっち側、東側は、私たちのね、皆さんのスタジオに浜とかだったら花火なんかもできるそうなんで、もしね、日が落ちてきて、お子さんたち、皆さんからね、開会式終わったんです。
心の距離がさ、寂しいそれ。バイトの子もいい。そうなんですよ。そのために買って今回も65周年も見に。番号言い続けてる人が高速道路一番道右側なんて絶対こう並ぶ。でもね、情報もね、まないじゃないですか。なんでこんな並んでるのかなと思ったら、
ちょっと今回のスターキャンプね、結構小規模でさせてもらって、だいぶ告知から募集期間もすごいこうスパンが短くて、集まるかなって不安だったんですけど、すごいこう皆さんすぐにこう手を挙げていただいて、ありがとうございます。昨日の焚き火トーク見てて、なんか本当に一番最初集まったその開会式の時から焚き火トークを経て今の撤収のところの風景を見てて、なんかすごい皆さん距離が近づいてるなっていう風のすごい感じました。なのですごいなんかやってよかったなっていう。はい。